本日は患者さんをベッドから車椅子へ安全に自乗させるための大切な手順をご紹介します。まず、車椅子をベッドのそばに置き、ブレーキをかけ、フットレストを上げ、ベッドの高さを調整します。患者さんには、車椅子に移ります。と声をかけ、ベッドの端に座ってもらい、足が床についているか確認します。患者さんの腰を支え、1、2、3と合図しながら、ゆっくりと立ち上がっていただきますよ。体の向きをゆっくり変え、車椅子に深く腰掛けていただきます。安定した姿勢を確認しましょう。患者さんが深く腰掛けているか、再度確認し、安全のためにフットレストをしっかり下ろします。腰を曲げすぎず、足元の滑りに注意し、無理な引っ張りは厳禁です。患者さんの痛みに配慮しましょう。Made by Arthur Brief